ね、空想ルンバ、輝けガールズ、レイメイスターライン、人生リミライさん、アッシュライクスノーと来てるから、一気に趣味に走ろうかな。次はこのままだとただのなんかアニソンオタクみたいな感じになっちゃうから、ね、じゃあここめちゃくちゃもうもろ趣味知ってるやついんのかぐらいの。キルスイッチエンゲージ、アビートフェアベル、かっこいい。こっちからは女が生まれるって、さっきからちょっと性別逆転してるな、そうイメージから。しかも強いし、結構あれだな、敵に近づいたらいけないけど、基本値が結構強い。でちょっとここにね間があるのは、何やってる時にこの曲のファイターだって分かるようにメモってるのね。いいじゃんこれ、素早いし結構避けるかもな、相手の攻撃を。もちろん返事をします。よっしゃ、またここもじゃああと4体いこうかな。趣味丸出しタイムだから、もう右にも左にもあちこち行くよといつも。ここはあれだな、あでもこっち見つけちゃったから、これ行こうと。趣味タイムです。どれにしようかな、これだ。これで非難合合だったらどうしよう、誰も見てないっていう前提でやってるからね。マッベインデスブルームス、かっこいい曲だよ。ニコニコ市場に入れとくから、興味持ったら買ってね。買った方がいいよ。うん、おぉ、しかも強いし、いいことに。デスブルームだよな。しかもなんかライオットハウスとか名前までライオットかかってるし、いいね。あー、これはちょっと熱いキャラが一人生まれたの。こいつは重宝すると思うわ。ライオットハウスね。あ、しかも文句じゃん。そう、一番最初にそこに食いつくべきところ忘れてた。ライオットハウス、しかもかっけえし、こいつデザインが。あー、攻撃力が弱えな、21だ。まあいいや、変態っぽくていい。ちょっとあれだな、間延びしちゃったから、あと1体にしようか。これはひどい。お、バーンアウトとかいうちょっとコアモテ系が出てきた。ハッピーなんちゃら、誰が見てるのか本当に、顔が全く想像できないから、こっちから誰も見てない。そう、本当に 2,3 人見てて、しかもコメントしないっていう、ノーコメント状態だと思ってるからね。そのハッピーなんちゃらからかけ離れてるバーンアウトとかもう絶望放送、まあ、ある意味絶望的だよこれだけずれると。よし、じゃあ話を進めようか。
ハッピーなんちゃらでバーンアウトって何なんだ一体。デスブルームのキャラが使ったとりあえず。でここで試練、あ、鍛錬場かってのがあって、でここが結構熱い。で道具屋もある。道具屋は回復アイテムを買うべきだな。この今あんまり金もないし。あ、音のかけ合って回復アイテムか。何がか、出撃回数が増えるのはアンコールチケットで、まあいいや。この、音のかけらよりはむしろ今いくらあんの ?860 か。もう音の塊ってのが結構欲しいね。装備品もないし、うん、これはまあいいや。でこっから、今から鍛錬所のあれ行きます。初心者コース、初級者コース、ここは結構やり込みどころポイントだと思うよ、このゲームの。楽しい。自分の好きな曲で意地でもここで、あの、自分の好きな曲のファイターで意地でもここで貫き通すっていう技もありかもしれない。ファイターを鍛える鍛錬場へようこそ。ファイター1体だけなんだよこれ出れんので。結構普通に難易度高いこれ。ターンもあの決まってるし、16ターン以内に5ステージクリアしなきゃいけないとかあるから、何、逃げながら戦うっていうのがかなりできない。だからアーチャーとかかなり絶望的。近接戦で一発でバンバンやっていくキャラじゃないと相当きつい。だから要するにアーチャーとか遠距離型は多分レベルが上げにくいゲームなんじゃないかなと思ってる。さあ誰で行こうかな。こうやって選べる。でさっき作ったやつらはこう後に追加されてるわけね。こうやって、これ普通に死ぬからな、これ強いの出さないと。そしてあんま強いやつがいないっていう相当絶望的な。空想ルンバでラップのやつをシルバーにしたから、ルンバーでいくかしかないか。そうだな、 HP が結構高くないと無理なんだよねこれ。で少ねえよ全員 HP が。で失敗する可能性も込みで彼で突っ込みます。